皆さんこんにちは、小林明です。今日はなんとなくカレーを食べたいなという雰囲気でふっと刺激されたんですけども、カレーといえばね、絶対なる思い出があるんですよ。昭和31年の頃には撮影所を通い出して1年目、電車でもって撮影所まで行き来をしてたんですが、僕の家がこの世田谷区の等々力、そこから渋谷まで東急の電車で出て行って、渋谷で京王線に乗り換えて新線というところから乗り換えて府中調布まで通うわけですけども、朝なんざかんだその出かけていく時にちょっと腹が減ると困るのが、ちょうど渋谷で乗り換えの頃なんです。そこにまたね、大変まああの当時で言うと高かったんだろうな、やっぱりな、100円カレーの初めですよね。もう当時ラーメンが30円ぐらいの時期なのにカレーが100円ってのは大変なもんなんだけど、でも美味しい。それとそのご飯が波形をしたこう船形の入れ物にいっぱい詰めて、それをパカンと皿に開けて、そこのヘリにこうバーッとカレーを、身は入ってないんだけど身は全部溶けてるんですよね。カレーになってるんでしょう、おそらく。だから美味しかったんだろうと思うけど、それがこうかけてある。その100円カレーを食べられる日がある、1週間に一遍ぐらい自分の体 でそういう時、月給がいくらだったと思いますか？7000円ですよ。で、あの当時まあ大卒の連中たちがその月給を取って、一流の企業に勤めた連中たちは13000円ぐらい、その月給時代に撮影所の方に入った新入社員、我々は専属料が7000円、それにプラスアルファ日当が200円、税込み。その日当は毎日出ていくことで、予定表交番を見て毎日出かけていくことでタイムカードを押した瞬間に発生する。その200円がまあ30日積もり積もって7000円と6000円の金額ぐらいになって、合わせて1万3000円ぐらいの金になる。まあ当時の一流大学を卒業して一流企業に勤めたサラリーマンの初任給とほぼ同額にちゃんと見積もってくれていたんですけど、でもやっぱり牛乳にコッペパン、それが朝食、それからラーメンが時々、餃子が食える時だったらもう大変な時ですね。その生活圏の中で毎日こうある程度は計算をするんですけど、ついついうっかりしてる時があって、でまあ困ったなっていう時もあるんだけども、たまたまその困ったなという時をこう乗り越えると100円カレーが食える時がある。意気揚々でしてね、新鮮の駅に渋谷の道玄坂をこう通っていくんですけども、とにかくその歩ってる最中、カレーレースが目の前にちらついて、まあ思わずあの渋谷の道玄坂も短く感じて、あっという間に新鮮な駅まで行くような、そんな状態がありました。ちょうど駅へ行くちょっと手前のところ、渋谷の道玄坂の一番てっぺん頂でその100円カレーがやってました。今だとどうなんだろうな、あの当時は百軒棚っつってたかな、確か渋谷の。その百軒棚の映画館がこう2つ3つある、その一番外れのところにちょんと小さなカウンターの店であったんですけども、いつもいっぱいだったんですね。それでそこへこうスッと割り込んで、で食べて電車に乗っかって
電車に乗っかってるとね、不思議なことがありましたよ。三国連太郎さん、大先輩ですけど、あの方がしょっちゅう電車で通ってらして、しかも腰弁当、手弁当という、そういう生活の方でした。だから、電車に乗っかって、まあお会いするから、おはようございますっていうことで緊張するわけだけども、今日はいるからいないかななんて、伺いながら電車に乗ってったりなんかしたことも思い出ながらありますわ。大変厳しい人でした。その30年代の初め頃には。お金への、すごく、目玉でもってギョロッと睨んでね。でも、それから何十年か経って、今の新幹線の新横浜の駅で、めぐりさんが大船の撮影所へ釣りバカで出かけていくときでしょう。僕は歌の旅で出かけるとき、駅ですれ違う。まあ、小玉で行かれる向こう側を引かれていく、望みで行く我々の方の側と、こう、分かれるわけだけど、出会ったときに、おはようございますって言って、ふと感じたことは、時の流れです。俺も、まあ、じじ無策だったかもしれないけども、三國さんもいいお年寄りになってたな。雰囲気が良かったですよ。新世でもって、パッと電車で出くわして、おはようございますって、ってやってた頃の状態と比べると、やんわり、真綿でふっと包むようにして、わよーってこう、柱の陰から顔を出してた三國さん。それから間もなく亡くなられたんだけども、いい思い出を蘇らせてくれました。そして、共に食った日があるんですよ。ただの一回だけ撮影所でカレーライスを。どういうわけだか。その時にはまあ、渋谷のカレーライスほど美味しくはなかったんですけど、でも、やっぱり大先輩と一緒にカレーを食ったということで、すごい思い出に残ってます。カレーが好きでね、今はそうでもないな。今はそうでもないんだけど、でも、やっぱり何かにつけて、カレーというのはいいんでしょうね。手軽で、食べてください。大いに。僕は最近のカレーでは羊の肉が入ったちょっと辛めの本格的というのかな。なんかよくわかんないけど、そこらにたくさんできたインドカレー屋さんのカレーライスを食べるのが割と趣味です。それで。やっぱインド屋さんの出すのはご飯じゃダメなのね。ナンというやつをこう一緒に食べないと美味しくない。不思議なもんで。で、時間が経ってナンが冷たくなってしまうと、これまた美味しくない。難しいところですけど。まあ、カレー食いたいね。本当に美味しいカレーを。いかがですか？食べましょう、作って。